こんにちは、美容整形ちゃんです。今日は額のアートメイクについてお話ししたいと思います。結論から言いますと、やってよかったなって思います。しかし綺麗なのは最初のうちだけなのかなという印象です。どんどんインクが滲んでいって、今はぼやっと残っている感じです。これはあくまでも私の場合です。毛並み、毛量、毛の濃さや色素の定着度により、仕上がりには個人差があるみたいです。ビフォーの写真こちらです。そもそも額が広いのに、さらなる追い打ちをかけるかのようにハゲ家系で、もともと前髪が薄くなってきました。額プロテーゼで切開した部分も髪の毛が生えてこないので、さらにハゲが増してます。なぜやろうと思ったのかを解説していきたいと思います。まず一つ目、ヘアラインのサイドが左右非対称です。左がこういう形なんですけれども、右側がこうまっすぐつながってるんですね。で、左もう一回見せます。ここがだんだんとなっています。それがまず理由の一つです。2つ目、 M 字の部分がハゲている。ハゲているというか、結構これは多いんですけれども、ここですね、ここが埋まっていないということが気になります。3つ目、額がかなり広い。見てわかる通り額がすごく広いです。額がすごく広いので顔のバランスが少し悪くなっています。ですので、ヘアラインのアートメイクをすることに決定します。私は韓国のサロンと LINE でやり取りをして予約を取り、アートメイクをしました。額は埋める範囲によって金額が違うので、対象に範囲を教えてくださいと言われ、私はこの写真の点々の内側の部分を埋めたいと写真を送りました。で、気になるお値段です。 LINE のカウンセリングで金額は55万ウォンと言われました。日本円で大体ですけど5万5千円ぐらいです。アートメイクは基本的に2回セットです。ですので、最初に2回分の料金を支払います。その2回合わせた金額が55万ウォンです。2回目のアートメイク、リタッチですね、ができるのは1回目のアートメイクから半年後から1年以内とのことです。結構他のアートメイクのサロンも大体同じことを言われると思います。で、私が施術前に気になったことが2つあったので質問しました。1つ目、髪の毛の色をよく変える場合、アートメイクの色はどうしたらいいかということです。サロン側の回答は、アートメイク用の色素でも明るい茶色や漆黒で入れると赤や青に変色するため、変色しないダークブラウンを使用するとのことです。で、もう一つ気になること、2つ目、ブリーチして髪の毛を金髪やピンクにしたりする子はどうなの。この回答は、ヘア用のシャドウでカバーするそうです。施術内容ですが、まず施術する場所に麻酔クリームを塗って1時間ぐらい寝ます。こんな感じです。ここに麻酔クリームをたっぷり塗って1時間ぐらい放置です。韓国はベッドに電気毛布がついてて、よく眠れるんですよ。1時間ぐらい麻酔クリームを置いた後、施術前に新品の針を袋から開けるところを見せてもらいました。自分から言わないと見せてくれないところもあるのですが、感染症のリスクがかなり高いので、絶対に見せてもらってください。そしてカッターのようなものでザクザクと切って、そこに色を入れていきます。こちら施術中です。そして一度色を入れて血を拭いている時です。切られているので血がだらだら出て痛そうに思うのですが、全く痛くないです。施術が終わり、鏡で確認すると、一本一本髪の毛が生えているような自然な仕上がりで、とても綺麗で大満足でした。M 字の部分、そして全体的に1センチぐらい狭めて入れてもらいました。2018年の2月8日、1回目のヘアラインのアートメイク後がこちらです。すごい
やっぱびっしり入ってる感じしますよね。髪の毛が増えた感じがするように見えると思います。まあ本当に満足でした。顔がちっちゃく見えますね、ヘアラインの後メイクをすると。2018年の8月にリタッチという形で2回目のアートメイクをしました、まあ、ここから半年ぐらいはとても綺麗な状態がキープできましたが、今はどんどんにじんでぼやっと残っている状態です。で今の状態を見てください。現在の私はこんな感じです。まあ本当にここら辺埋めたんですけど、本当にぼやって感じですよね。こっちもですね、そうですね、ぼやっと残っている感じです。うっすら残っているんですけど、やっぱり最初のさっきの写真のような状態ではないですよね。また顔が大きくなった印象に戻りました。し、剥げた印象がまた戻ってきました。そして写真はこちらです。これ最近撮った写真なので分かりやすいかと思います。手術が終わってから1時間ぐらいすると麻酔が切れてきて、頭皮をカッターでガツガツ切られたようなヒリヒリした痛みが少しあります。でも本当に少しです。そんなに痛くないです。ダウンタイムについてなんですけれども、ダウンタイムは3日ぐらいあります。でサロンからもらったワセリンを数時間ごとに塗らなくてはならないのと、手術部位を水につけてはいけないのでシャワーが厳しいです、まあ、シャワーをしても前髪に水がかからないように。手術部位はだんだんかさぶたになって1週間ぐらいかけて取れます。こんな方に韓国のアートメイクをおすすめします。アートメイクをしたいけど日本でやると高いなと思う方、買い物や、まあ、肌とかのメンテナンスついでに1年以内に韓国に2回行けるという方にはやっぱり金額も安くて上手なところが多い韓国はおすすめです。私が施術したところは日本語通訳さんがいるので韓国の中でも他よりも少し金額が高いと思います。探せばアートメイクのサロンってすごくたくさん出てきます。私はヘアラインをしましたが、この分け目とかつむじとかする方もいるみたいです。まあ、気になる方はぜひ調べてみてください。ちなみにもらったこのワセリンは残った分はリップクリームとして使えるので大活躍です。一連の流れをまとめると LINE で軽くカウンセリング、予約、来店して最終確認、麻酔クリーム、施術、術後に注意事項が書いてある紙とワセリンをもらう、そして帰宅です。施術時間自体は30分から1時間以内でした。私はやってよかったけど、結局前髪の毛量自体少ないし、まあ、このもみあげとかもないから植毛に切り替えようかなと思います。まあヘアラインのアートメイクは根本の解決にはならないです。毛量が多いけどこの M 字だけ気になるとか、ヘアラインをほんの少し整えたいという方ならアートメイクをおすすめします。最後まで視聴してくださりありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。バイバイ。今から中野に行こうかなって思います。